私はこの今回の講座をお引き受けするにあたって、ちょっと大げさに聞こえるかもしれませんが、これを一つの関氏の務めというふうに捉えておりました。日本は共産中国とグローバリズム勢力に侵食されています。私は例えで出すのは、かつて歴史上のですね、ポーランドですね、大きな抵抗を示しましたけれども、このポーランドって国はなくなってしまうんですね。日本は溶けてしまう、溶解してしまって、この日本という国がなくなってしまうんではないか。しかも私は孫の時代にですね、そういうことが起こるんではないかという、非常に危惧しているんですね。この国難に立ち向かうにはですね、目先の今のいろんな動きだけを追っていてもどうにもならないんですね。自民党が議席を増やしても減らしても、立民が議席を増やして減らしてもですね、日本を救うことには全くなりません。日本はですね、少なくともこう200年に遡る貪欲な資本主義ですね、グローバリズムの無限の拡大、資本主義の無限の拡大という大河の中でですね、翻弄されているわけです。日本人はこの資本主義の無限の拡大ですね、グローバリズム勢力の実は知恵をですね、超えなきゃいけない、こういったところに初めて活路が開かれると私は考えています。我々はですね、当たり前ですけども、内外の今の愚かなマスコミですね、愚かなマスコミの思惑を超えなければいけない。我々はですね、古きはマルクスの嘘でたらめ、そして今また拡大しようとしている共産主義の偽りを看破しなければいけないんですね。そして我々はロシアイドやロクラなどの認識を超えなきゃいけないんですね。超えるパワーを身につけなきゃいけないんですね。その時初めて我々の活路は開けると思うんです。この講座はそのことに向けたですね、準備なんですね。私は今回の近代史の講座をそのように位置づけてます。世界の構造を解き明かします。実はいろんなリスクのある話も出てくるんですね。だけども私は臆することなく、そして日本史と世界史のも区別はありません。日本、欧米、ロシア、中国等々ですね、この200年の世界構造を立体的に解き明かしていきたいというふうに考えてます。そして私にとっては今回の講座は最初で最後の大きな機会というふうに、そういう覚悟で臨んでいるんですね。そして皆様にできるだけ深くですね、最大限の認識を皆様と共有していきたいというふうに考えています。まず大東亜戦争の話から始まっています。不祖の歴史に誇りを持ち、で貴重な教訓を学び、失敗でさえ成功の元として、ね、捉えれば、もう打つ手は無限に拡大していくはずです。我らに勝機ありと、そして実は急がば回れなんですね。この近現代史の体系の中でですね、大きく本質を掴んでいく、そしてこれが一巡する頃ですね、今アメリカと戦っているトランプ以上にですね、世界を見つめる、あるいは世界を捉える知恵と勇気を身につけているかもしれません。そう願っている近現代史講座です。どうかよろしくお願いいたします。法的混乱は、この19世紀から20世紀にかけて印刷技術も非常に発展してきまして、プロパガンダが徹底してくるということですね。そうですね。だから見えなくなってくるんですね。そうだな、表面から本質が隠されてきた時代。そうですよね。こういう書物やいろんなものね、あるいはメディアとかね、プロパガンダ技術やるのが20世紀じゃないですか、はい、でそれでまた元に言ったフィル・ゲイツっていうのは、その仮想現実の中の革命的な分野を切り開いた、はい、誠にすごい話でね、これ人間の存在そのものもこういう形でね、コントロールされようとしてるっていうね、はい、それでですね、ハウスが作ったニューワールドオーダーで、それを引き継いでこのアメリカですね、このアメリカが引き継いで、あるいは同時並行的にアメリカがユダヤ化したわけですね。簡単に言うと、ユダヤの大資本、あるいはユダヤのエリートたちが支配していったというのは、前々回お話しして、ちょっと途中だったのでこの話をやっていきたいと思いますね。それでこれからお話しするお話は、前にもお断りしましたが、いわゆるアメリカの言論空間ですね、
これでいうニューヨークタイムズとかワシントンポストの言論空間ではやはり日本と同様一切語られてないです、うんうん、この言論空間の中の代表的な言論ですね、うん、マクドナルドとか スニックとかね、うん、そういった方々の言論を私の歴史的な、うん、川の流れに位置づけてご紹介するということで、うんうん、日本でもこれから全時翻訳が出てくると思いますね、うん、書籍が出てくると思いますね、うんうん、そういう話です、うん、そして、いつものこの図なんですけどね、うん、ここでちょっとお断りしておきたいのが、うん、こっち側にいわゆるその、うん、アメリカの中のグローバル化した部分、うん、あるいはリベラルリズムといいますか、うん、あるいはユダヤ化した部分を赤で表示してるんですね。そしてこの色でいわゆるアメリカ第一主義っていうのを表示してて、うん、この対立してるよっていうののシンプルに、うん、単純化した図ですね、うん、無党派の人とかちょっと写真をしてますね。それで実はですね、うん、民主党のイメージカラーって青なんです、うん、向こうで、うん、で共和党のイメージカラーって赤なんですが、うん、私がなぜこうしてるかっていうと、うん、日本人にとってはそのリベラリズム左っていうと赤をすぐイメージするんですね、うん、ですね、うん、ですから政党のイメージカラーにしちゃうとちょっと日本人の頭は混乱しちゃうので、ね、赤旗っていうのは、ね、そう共産主義者っていうね、イメージだから、あえてこの色にしてるっていうことですね。なるほどね、はい。それからこの三角形の頂点にユダヤのコア、うん、の部分がいて、うん、大資本家である知的エリートたちが、うん、エリートってこともよくないんだけど、うん、まあ、中枢にいるっていう意味で使ってますけども、うん、これも前にお断りした今日もちょっと言及しますが、うん、いわゆる一般のユダヤ人ね、一般のユダヤ教徒の方々は、うん、含みません、うん、その人たちも我々とかなり日常感覚一緒、うん、ね、生活感覚一緒ですからね。10波提言されちゃうと、ね、非常にそのユダヤの人にも迷惑だしね。我々そういうつもりはないですからね、はい、あくまでもユダヤ大資本あるいは、はい、支配者層というか知識層、うん、でも特に東ヨーロッパ中央出身者が多いんですよ、うん、やはり。ああ、そうですね。それは経済も政治も、そうなんです、ね、ハリウッドも、みんなメディア、そうなんです、学会、うん、彼らの潮流が今のアメリカを牛耳ってるんです、うん、でウクライナ戦争も、そうですね、国務省も、あ、うん、ブリンケンもね、ヌーランドもそうです、直結してるんですね。そうですね、いわゆるネオコンというのは大体そういうのも多いですね、ということをちょっと言わざるを得ないんですが、はい、そして、これから彼らがね、うん、まあ、ロックフェラーもユダヤ化してるわけですけども、うん、で特にロックフェラー中心にした勢力を、うん、トランプを支援する人たち、うん、トランプ人はディープステートと呼んでるわけですが、うん、彼らがこのユダヤのコアがどうアメリカをね、うん、ユダヤ化したか、リベラリズム化したか、うんうん、アメリカでないアメリカを作ってたかって話をちょっと続きをしていきたいと思いますね、はいはい、で、いろんな角度からお話ししたいんですが、例えば言論統制ですね、うん、アメリカらしいアメリカに関わる言論を統制する、うんうん、あるいは最近で言えばパンデミックに関わる言論統制は甚だしいですね、はいはい、当チャンネルもいろいろ続くことがある。でこれが今に始まった話じゃないっていうことですね、うんうん、つまりネットの黎明期から、うん、彼らは、うん、もう準備してて考えていたっていう話をちょっとしたいと思いますね、こういうことですね、で彼らは、うん、これは日本もそうですね、日本を、うん、日本でなくする、うん、アメリカはアメリカでなくすると、うん、アメリカらしいアメリカを消すために多文化主義というのを持ってくるんですね、はいはい、でその多文化主義のイデオロギーを徹底的に普及させるために、うん、そうですよね、うん、その多文化主義の規格に準拠しない思想や行動に対する警察国家的統制を進めたんですね、うんうん、そうですね、全くそうです。日本人らしいとかね、アメリカ人らしいっていうのを取り締まるわけですよ。そうなんです ね、そんなことできるのってことなんだけど、全ての大手メディアは事実上検閲をしてます、うん、でそれがネットでも同様ですね、うんうん、でこれが黎明期からユダヤ人組織は、うん、インターネット検閲に主導権を初めから握ってきた、うんうん、ということなんですね。そうですね。で源流の経緯、まあ、お詳しいと思いますが、うん、サイモン・ウィーゼンタルセンターって覚えてらっしゃいますか、はいはいはい、覚えてらっしゃいますかどころじゃなくてね、もうお詳しい、うちにも来ましたから支部が、はい、あの前ちょっとお話しましたけどね、うん、反ユダヤ主義とかヘイトを監視してて、うん、日本での関わりでいうと、うん、マルコ・ポーロの廃刊の件とか ね、はい、週刊ポストの件ですね、うん、はお話しましたけども、サイモン・ウィゼンタルセンター略称 SWC は、うん、3000を超える
インターネット上のヘイトサイトを掲載したデジタルヘイト2001という CD を配布してるって言うんですね。これ2001年の話ですね。ブラックリスト。そうですね。ね。でサイモン・ウィーゼンタルセンターと名誉毀損防止同盟 ADL、 名誉毀損防止同盟も前にやりましたね、うん、非常に強力な団体です ね、 です日本の出版業のトップの方々はこのサイモン・ウィーゼンタルセンターと名誉毀損防止同盟を今も念頭に置いて、経営されてると思いますね、うんうん、と思いますね、はい、まあ、共に AOL など AOL って懐かしい覚えてらっしゃるんですからね、はいはい、AOL などのインターネットサービスプロバイダーや、はい、Yahoo など人気のあるウェブサイトに働きかけて、加入者が不許可のウェブサイトにアクセスするのを制限しようと試みてきたと、あの3000のサイトですね、はい、ヘイトサイトっても彼らがヘイトと認定するサイトで、認定するわけですね、はい、このチャンネルも認定されてるチャンネルかもしれませんね。かも。でもあの今ちょうど、ね、あ、これついでに言っとくと、今週かな、まあ、いわゆる我々の排外主義団体とやったものの毎日新聞がそういうらしい、そういう報道しましたんで、これあの提訴します、はいはい、まあ、勝つと思いますけど、はい、はい、ヤフーはね、あのヤフーはこのサイモン・ウィーゼンタルセンターによってヘイトサイトに指定された39のインターネットグループを削除したんですね、うん、実際やってるってことです ね、 やってますね。それから ADL はまたポイズニング・ザ・ウェブ・ヘイト・リッド・オンラインという報告書を発行し、名誉毀損防止同盟がね、アメリカ議会にインターネット上へのヘイトの規模と影響に関する包括的な調査を開始するよう促したと。だから議会をそういう方向に動かしてると。でユダヤ団体、ユダヤ組織がいかにアメリカ議会で大きな力を持ってるか前、うん、そうですね、はい、ね、3ヶ月くらい前ここで圧倒的ですからやりましたね、はい、ということですね。で例えばどういうような影響が出てるかというと、うん、ドイツの話ね、これアメリカからドイツへ影響が飛んでて、ドイツの裁判所は、うん、外国人が他の国のウェブにね、コンテンツを投稿した場合でも、そのコンテンツがドイツ国内の人々にとって アクセス可能である限り、ドイツの法律が適用されると認定と。だからドイツの言論をこれアメリカのユダヤ団体が監視してるってことですね。で例えばオーストラリア人が自分のウェブサイトにホロコースト修正主義的内容を掲載した場合、理論的にはこの人物にその犯罪についての裁判を受けさせる目的で、ドイツ政府がオーストラリア政府に身柄引き渡しを要求することが可能と。だからドイツ政府をこのアメリカのユダヤ団体が動かして、でオーストラリア人を引っ張っていくということですね。でユダヤ人組織はユダヤ主義批判の言説の配布を犯罪とするヨーロッパ諸国の法律を強力に支持できたと。それはご存知ですよね。 ADL はドイツ政府に、 ADL がドイツ政府にユダヤ主義批判の資料を配布した米国人を逮捕するよう圧力をかけてるんですね、例えばイリーという方はデンマークで逮捕され、ハンブルグの検察官の令状でドイツに引き渡され、懲役4年の刑を言い渡され、刑期を終えた後国外追放されたと。だからヨーロッパ中、アメリカをテコにやるわけですよね、ヨーロッパ中やってると。これが現実ですね、はい、今もそうですね。そうですね、やっぱりナチスに関するイメージっていうのは、修正主義と言われる言説を言うとそういうことになるっていうね、これはそういう事実があるという話ですね、はい、というアメリカの言論を紹介してるわけですね、うん、でアメリカでユダヤ人組織は AOL や Yahoo などの民間企業に圧力をかけて、ユダヤ人組織が認めていないサイトへのアクセスをブロックする、ソフトウェアを開発してるんですね、すごいね、を使わせてるとか。物理的にもそうやるんだ、ね、だからこれネットの黎明期からですもん、数十年前からの話ですね、金と力ありますからね、で ADL は特定の名誉毀損防止同盟ね、は特定のウェブサイトを選別し遮断することができる自主的フィルターソフトウェアである ADL ヘイトフィルターを開発と。なるほど、ここまで、できるわけですが、最大手のプロバイダーである AOL は、ADL のガイドラインに沿った基準を設定して、遵守することを明らかにしたものの、アースリンク社などプロバイダーは ADL に協力せず、まあ、大手でないところでしょうね、AOL が拒否しているウェブサイトを提供する独立したホスティングサイトが存在したと、まあ、全てには行き渡らないと、まあ、いろんな独立自尊の中小メディアもあるでしょうしね、
インターネットは言論の自由のための空間として位置づけられていたため、インターネットそもそも言論の自由が確保されて空間だったんですよ、以前は、はい、日本もそうでしたよね。そうです、以前はね、うん、今も違う、今全くあれですね、予想外ですけどね、位置づけられていたため ADL とサイモン・ウィゼンタルセンターは苦戦を強いられることもあった最初はね、それはそういうことだと思うんですが、こっからです、ね、共有したい結論、こっから、名誉毀損防止同盟やサイモン・ウィゼンタルセンターによる既存のプロバイダーへの圧力が失敗した場合、これらの企業はだから中小の中堅中小の独立系ですよね、の企業はユダヤ系メディア企業による買収標的になると。あ、なるほどね、で買収されちゃうってことですね、で大企業によるインターネット上の事実上の検閲は政府が関与せず経営判断としてできると、これはもう今やられてることですね、やりまくってますね、はい、これをだからインターネットの黎明期からもう、ちゃんと意識もされてたし、原理原則と、はい、していたということが非常に恐ろしいことなんですね、うん、はい、それでここからちょっと結論、我々への教訓なんですが、はいはい、真の言論の自由のためには、やっぱり独立系のプラットフォームが必要なんですね、でこういう意見は国内にもあって、でもこの大手のプラットフォームと対抗できうるのに予算が200億か300億かかるって言われてるらしいですね、ですからこれ、まあ、まともなあの企業っていうのは、まあ、日本でそういう企業はないし、まあ、政府がね、ある意味で言うと公共労働福祉を考えてというぐらいしか本当はできないですね、200億っていう、まあ、今ね、大リーグのエンジェルズのあれが300億って言われてますけど、球団買い取るとね、それ以下であれやれるんだけども、それだけ出す人はいないでしょうね、今ね草の根じゃとっても難しいですし、それはもうちょっと、とても届かないですね、これでも安全保障と考えれば、いやそうですよ、300億政府が出していい話ですよね、本当はそうですよ、むしろ経産省の予算でね、インターネットサイトとかね、こういうものの充実とか言ってこうやるっていうね、できるんですけどね、そんなだってさっきの日本の政府の立場はね、そっちのやるわけねえだろう、そういうことです、まあ悔しいですけども、そこのとこですね、それとね、もう一つこの今廃線ってことね、これが今日本やアメリカいろんなところでやられてることですけど、中国も同じことやってるんですよ。そうですね、南京の問題はこれその後の言葉言うとね、それだけで今 YouTube やばくなるんで、そうですね、南京の問題とかね、こういうもの自体もね、同じパターンでそのユダヤのタブーと同じようにしようとしてるんです。でこの問題も我々もちろん歴史修正主義者って言われてるんだけども、そのことまで含めてね、中国も全く同じことを、ね、同じなんですよ、やってるっていう、やろうとしてるっていう、ね、ニューワールドオーダーですから、す兄弟ですから、そうなんです、米中はそういうことなんです、そういうことですね、それも皆さん忘れないようにしてくださいね、でそっからここからがね、私にも教訓なんですけども、小規模な出版物は大々的に普及しなくとも存在し続けること可能と、小規模な出版物であれば存在し続けることが可能と、そのような出版物が届くのは人口のわずかな割合に過ぎず、基本的に大手メディアから無視されており、すでに意見を共にしている人々の間にしか行き渡らないって、これね、憎たらしいけどグローバリズム勢力側がもう見切ってんですよ、数十年前から。それぐらいは黙殺していいっていうね、だから私も社長もこれだけ言いたい放題言っても伸び伸びやってるんですけどもそうなんです、これが数百万人にリーチしだすと引っかかってくるわけですね。だから今回ね、別にこの持ち上げるわけじゃないけど、今度の新しい音がね、ミリオンセラーになっていくとちょっと違ってきちゃうもんね。いや、その時はちょっといろいろパンチよろしくお願いします。それはもう本当にみんなで守り抜きましょう、はい、で、ここから導き出せる懸念ですね、やはりね、独立系のプラットフォームを作ったとしても、人口のどの割合まで届くかは未知数であり、かつ、小規模な出版物と同様に小さいうちは無視されるが、プラットフォームも大きくなると、大きく成長されれば潰される、潰されます。スキャンダルとかね、でっち上げられたね、こういうものとか妨害がものすごいですよ、ね、プラットフォームもね、はい、で可能性があるってちっちゃな字で書いてあるけど、これがもう彼らの方針、そういうことですね、です
ですから私はこれに対抗するには彼らが 大きく成長した大規模と考える何百万以上ですよね、ですから日本人3500万、 35% 目覚めれば彼らももうどうしようもなくなる、というふうに私は考えてます、まあ、全くね、これはその通りで、今回 の選挙もそうだったんですけどね、具体的に言うと小選挙区あるいは参議院選挙、選挙制度そのものも全く新しい人たちが入って変えるというのはすごく困難にされている。家も5億10億使ってやっと1議席取れるか取れないか、こういうような状態の中でね、今言ったこの3500万、だってまあ変な話だけどこの本はね100万300万3500万3500万部売れたら日本は変わりますよ、そういう形のね、草木期というと、まあ、改めて私ちょっと思うんだけどね、あの本読むだけじゃダメだろうって、そうじゃないんですよ実は。本読んでそういう知識持って世界を見る人が日本の中に3500万増えたらいたら、これやっぱりものすごい一つのね、日本文化というかね、独自の、まあ、グローバリズムとは違うね、そうですね、対抗軸というかそういう存立できるんですね。目覚めるマトリックスから抜け出る、そして、日本というものの本当に立脚する、日本を取り戻す人間が、3500万でも いたら、彼らは全然もう方向が違いますからね。そうなんです。政治でも、経済経営でも文化でも日常の生活でも方向感がまるっきり違うことが、そういう人間の生き方存在になりますからね。そうなんですよ。日本は本当に独立できると思いますね、その場合はね。それは人類のためにもなるっていうかね、それこそ本当の意味での多様なね、各民族の文化やそういうものがね、花開く地球にしなきゃいけないっていうかね。本物の多様性ですね。そうなんですよね。おっしゃるとおりですね。はい。で、ちょっとネットの世界から入りましたが、そして現在のアメリカ合衆国ですね、このハウス大佐が土台を作って、その後いろんな言論的な統制がありね、ネットの時代でもそうですよと、それからビジネスですね、もう牛耳られね、政治の世界を外交問題評議会、いわゆるディープステート、で現在のアメリカがじゃあどうなってるかっていう、あるいはここ数十年でどういうふうにそのアメリカ国内社会がどう完成されたかっていう話をちょっと柱に設定してみたいと思いますね、これもアメリカの非大手メディアの言論の世界ですね、を私の歴史の流れ、川の流れの中に位置づけてご紹介しますけれども、現在のアメリカ合衆国はもうご案内の通り、ソフトの全体主義体制ですね、アメリカを民主主義国家だとお花畑で今も言ってる人がいれば、それはもう視聴者の方はそういうことはないと思いますが、もう全く間違いですね、でソフトな全体主義体制であると、これにアメリカ第一主義者たちが反抗していると、反乱を起こしているというのが現状ですね。でこのソフトな全体主義体制とは何かというのを今一度見ておいた方がいいと思うんですね、なぜかというと、日本もソフトな全体主義体制で、でも日本が全体主義体制だという人はいないでしょ、いないですね、まだいないでしょ、まあ、ほとんどね、これが問題だってことはお分かりになると思います、でソフトな全体主義体制、武力というよりも政治的文化的活動を非常に狭い範囲に封じ込めるためですね、絶え間なく洗練され大規模で効果的なキャンペーンが展開されてるんですね、これはもう日本で言えば朝日新聞から、ね、まあ、残念だけど産経新聞も含めてテレビ各局 ね、これ最近はですね、本屋もそうなんです、ひどい書店並べ方ね、そう、そうひどくなってきた、それは本当にすごいですよ、もうお前ら政治的な雑誌社かとかね、本屋かっていうぐらい、一方的なあれが多いね、でここ10年20年町の本屋さんが苦しくて潰れたりなんかもしてるので、私はできるだけ本屋さんで買ってくださいみたいなことも言ってたんですが、最近考え方ちょっと言い方変えましてね、残念ながらってか、アマゾンがいるから残念ながらとも言えるんだけど、ネットね、ネットで検索した方が、で問題意識があればより広範な本を検索探せるし、あるいは図書館、大きな図書館であれば本屋に行くよりもより深く広範で客観的なものが公平に探し出せるんですね。そうですね、本屋はもう待ってましたと、洗脳されに来ました、いらっしゃいいらっしゃいっていうようなもんで、そうコーナー見たりね、平積みにするね、選び方ね、ああいうの見てるともう本当なんだこれっていう、すごく一方的なね、多いですね。
で1000円くらいの買いやすい値段で、うん、なんかピカピカの想定でね、うん、綺麗な想定で中身はもう読み捨てみたいなもんなんだけど、うんうん、で間違ってコーナーの真ん中にあるビル・ゲイツの自伝かなんか間違って買っちゃうわけですよ、うん、でそこでフィランソロキャピタリズムなんてすごいなって若者が思ったりね、間違ってピカピカの新しいマルクスなんても買っちゃうわけですね。そうそうそう、この洗脳の場が本屋なんですよ。そうなんですよ。それとね、やっぱりね、正直な話、あの今ね産経新聞まで含めて言ってくれたけどもね、そのいわゆる日本の現代保守というかね、今の戦後保守の人たちもそこの今ちゃんと見なきゃいけないね、そこのマルクスからそっちだって始まってるというね、その問題についてもね、ないんですよ。だからこの、 あの右だけ言ってりゃあの中共批判したりねしてると何でも OK みたいなね、うん、なっちゃうね、うん、ここはもう、ね、本屋も典型ですね、こういうのね。私ね、個人的な思い出話ですが、うん、小学校中学校、うん、高校とものすごい先生に逆らったんです、うん、反抗時でね、うん、でもだんだん分かってきましてね、うん、自分が疑問を持ってる、この疑問を持つことは正しいっていう確信があったんです、うんうん、正解は見えなかったけどね、うんうん、で自分の疑問を持ってることが正しいってことを言い続けて、それを完全に主張しきったら先生たちは答えられないと、うんうん、で先生たちが職を失ったらかわいそうだなと生意気を思ったんですね、うん、そういう私の子供の時代あるいは青春時代だったんです、うんうんうん、ね、この今日話した現実だけでもこうだっていうことは世に浸透してたら、うん、かなりのその著作者あるいは評論家、うん、歴史家たちの方々、大変僭越な言い方ですが、うん、失職すると思いますね。いや、だからそれは怖いがためにね、いや林さんとかね、本当によく頑張っていただいてるっていうのは、そこでね、やっぱり本当のことを言おうっていう、物書きとか物書きの思想家やそういう人間は本当のことをね、探求する、それを伝える、このことの勇気ですよ。まあ、もちろん見過ぎ寄せ見ってのは必要だけどもね、でもそれでこっちのニューワールドオーダーにね従っちゃったら、何のためにあんたはね物書きになったんだとかね、いうことになってね、やっぱり今こういう少数でもね、こういう本とか人が出てきるということの価値ですよね。まあ、でこういう、でもその今言ったそっちに従ってる人たちはね、そういう流れになるとまたそうやって、もう俺も実はそう思ってたみたいになるんでね、まあ我々が今ふんばりどころだっていうのはね、そういう意味でこういう貴重なこう本当のことを言う勇気を持って、結局ね、私一番分かるのは勇気があるかどうかですよ。やばいことは確かにやばいんだよね、これね、嫌がられてますよそれは。ね、ただまあ今言ったようにまだ少数とかね、高く振ってる俺たちの方がまた圧倒的に力があるからっていうことはあるけどもね、やっぱり本当のことっていうのは今水が染みっていくようにね、今増えつつありますよ、やっぱり。まあ私は業界の方々に対する批判めいたことは言わない立ちでね、そういう話は、そういう言い方はちょっとあまりしないんですけども、ただ感じるのは、いわゆる視聴者とか目覚めた一般の方々がそういう業界の方々に先行くようになりますもんね。実はね、進んじゃってるんですよ。そうそれなんか、それね、中国はねとかね、アメリカはねとか言ってる政治評論とかしてる人、ちょっと全然それがもうね、20年前30年前の話でしょみたいなね、 なりつつあるんです、実は。決して思えるわけじゃないんですが、このチャンネルの視聴者の方々ってレベル高いですよね。やっぱこれ正直言って、いや高いと思いますよ。一番、高いと思います、そういう意味では。目が超えてるっていうか、なんていうのか、目じゃなくて、この場合は、まあ、そういう目を持ってるっていうね、目力も、目が認識力を持ってるっていうね、やっぱりそれともう一つは、日本のこととかね、自分の先祖や子孫を考えるとね、本当のことを知らなきゃいけないと、教えられたことでごまかされてね、行きたくはないっていうね、ごくまっとうなね、人間の心がちょっと目覚めた人が多いと思いますよ。そうですね、はい、それ感じますね、はい、でその兼ね合いの続きですが、はい、反対者は牢屋に入れられたり、全体主義に対する反対者は牢屋に入れられたり、武力で叩かれたりすることはないが、うん、ここからですよ、はい、
現代的やり方、はい、無視され、それです、阻害され、はい、公然の不名誉や、はい、主流の出版社にふさわしくない、はい、これ私言われてますもんね、はい、いや疑似科学的な変人、はい、それからこれ陰謀論者、はい、陰謀論者等の中傷キャンペーンにさらされ、はい、でこれ深刻ですね、生計を立てられないようにされると、そうなんです、よって、多くのそのオピニオンたちが自己検閲へ走ると、はい、そういうことですね。そうです。でこれがもうあのシステム化されてるんですもん。そうです。もうここな7、80年ね。はい。でこのキャンペーンはユダヤ人に支えられた主要メディアで繰り返され、はい、ですね、はい。アメリカは牛耳ってますもんね。はい、でそのアメリカで彼らが牛耳ったメディアの下請けですからね、日本はね。うんうん、で、一部中共に浸透されてると。体制は一流大学の教授たちによって支持されたコンセンサスによって維持されると、うん、一流大学、まあ、一流って言葉嫌いですが、はい、大学のアカデミズム教授たちの役割はこの全体主義維持ですね、うん、ということで、だからね、まあ、林さん、まあ一流というのは一応日本では東大、うん、東大生でも東大卒の林さんみたいな人もいればね、あの西部さんみたいな人もいるけども、やっぱり主流はやっぱり今言った体制をね、あの補完するあの人たちが非常に中心になってますよ。そうですね、これは、まあ、まあ当然というのは当然かもわからないけども、でもそういう中からね、やっぱり本当のことを言う人が出てるっていうね、これ皆さん本当に大事にしなきゃいけないと思います、うん、ちなみに私も一応言っておきますとですね、当時10年前15年前にチャンネル桜開いた時は本当に右の保守と言われるメディアはなかったんです。インターネット上も衛星放送上も、その時は私は、今で言うウイルねとかね、正論とか、なんだっけあれもう一つ、あの、文春でやってた諸君とか、うん、本当にすごくオーダーがあったんです。それでウイルでも連載を書いていた、それから正論を100回雑誌のね、正論を100回連載書いてところが、3年前ぐらいか4年前ぐらいからな、あのパタッと亡くなったっていうのは、まあ私の棋士が鮮明になってきた。であとで産経のある親しい人から聞いたら、もう社長の言説は産経の正論の流れと違うから、あのすごくどうしようかと、あの早くやめてもらいたい、だから100回目で一応中にしようっていうね、こういう流れって今ここで言ってくれたことは、別に私はあの それはそれで向こう側の立場だから当然ねやると思いますけど、こういう具体的に私はあの困らないっていうかね、全体そんな平気だからあれだけども、こういう形が行われる。そうですね、社長の記事が鮮明になったと同時に、うんうん、グローバリズム勢力が、うん、一層浸透したっていうことでしょうね。そういうことですね、はいはい。でコンセンサス、例えば移民の流入に異を唱えれば、はい、移民反対といえばやってますね、主流派から外され、はい、不道徳あるいは精神障害者というレッテルを貼られる、まあ、我々は移民に対してそういうふうにやってますね。で、はい、反対してます。 トランプの支持者って、はい、あの不道徳とか精神障害者って言われてますもんね、まあ、本当に叩かれてますね、はい、キャンセルカルチャーでぶっ叩かれてますもんね。そういうことですね、はい。リベラルな政府も、ここから大事です、はい、リベラルな政府も保守的な政府も、はい、左翼正統派の脅威、多文化主義、移民を強制し、うん、ここですよ、うん、だから保守的と言われるね、私はちっとも保守とは思わないけど、はい、自民党政府も、はい、左翼正統派の脅威、多文化主義、移民を国民に強制するんです、うん、強制し、マルクス主義、精神分析、うん、フランクフルト学派、うん、はい、新しい共産主義ね、はい、これがバックボーンとなってる、はい、もう一回、全くその通りですね。もう一回言いますと、自民党もマルクス主義、はい、精神分析、フランクフルト学派がバックボーンとなってるんです、はい、まあ、もちろんそうでない議員の方もいるでしょうけど、ね、でも結構な大多数と近いのがこういうベースになってると思いますね。今、はい、意識しないでわからないでそうなってる議員もいると思います、うん、そうですね、それが多いと思いますけど、はいはい、でこれらの思想は歴史的に見てやはりユダヤ人が発案し、うん、支配し、うん、で反ユダヤ主義の撲滅を含むですね、うん、ユダヤ人の利益を推進することを意図している知的政治的運動なんです、うん、歴史的に見れば、うん、これはちょっと前ね、19世紀から20世紀に移るアメリカの状況を話した時に言及しましたけどね、はい、でちょっと具体的にね、うん、移民の影響を論じるとき、はい、ヨーロッパ人あるいは日本人の民族的な利害に言及させない、
ね、これから3000万1000万あるいは3000万も中国人が来たら日本の社会は混乱するでしょうと、こんなデメリット当たり前のデメリットがあるよっていう議論をさせないんです。そうなんですよ、デメリット議論がないんですよ、はい、人手が足りないとかね、みんな仲良くしなきゃいけないとかね。そうそうそう、じゃあ今尖閣や中国国内で何が起きてるか、虐殺やジェノサイドや人権弾圧ね、日本の企業の問題とか全然言わないですよ、ほとんど、それから、そのことは何万年あるいは3000年、あるいはもっと短くしても80年のこの日本の営みを全否定するのかと、ということでしょうね。そういうことです。そういう議論させない。はい、でこれらの思想を発案し広めたユダヤ人のアイデンティティにも言及させない、はい、まあ、歴史的にユダヤ人のこの知的知識層がこの考え方を開発し普及させたという経緯も知らないんでしょうね。そうでしょうね、国会議員知らないんでしょうね。それとね、やっぱりさっき林さんも言ったように、一般のユダヤの人とね、こういう意識的にきちっとね、こういうものを戦略的に進めてる人たちとの違いもね、言わないで、まるでこういうものについて批判的なことを言うとね、ユダヤ 全体のもののね悪口言ってるっていう、そういうふうに持ってっちゃうんですね。だから そうじゃないですから ね現実の、まあ、優秀な集団ですよユダヤのね、こういう人たちは。ただこういう人たちがこういう今ニューワールドオーダーっていうのを進めてるっていうことは確かなことなんでね、言わなきゃいけない。おっしゃるとユダヤ教徒のある部分ね、そうです、ということですね。そうです。はい、で、最後、メキシコ人活動家が、ね、にもかかわらず、例えばメキシコ人の活動家が移民やアファーマティブアクションなどね、民族的な動機や利益を誇らしげに主張することは、こういう開発途上国とか少数の人が主張することは尊重されるわけですよ。アサドアイヌ。そうです、はい。これはもう大いなる矛盾だけど。矛盾なんですね。でも目的動機ははっきりしてるわけで、ね。そうなんです、ね。こっちのニューワールドオーダーのあれに従ってるんですよね。そう。で日本やアメリカ、日本人らしい日本やアメリカらしいアメリカを潰すという目的がはっきりしたわけですね。そうなんです。はい、おかしいでしょ皆さん、よく覚えてない、分かったと思いますけど、アイヌ民族と、まあ、我々アイヌの人って言ってますけど、こういう人たちが自分のアイデンティティだ歴史だ文化だなんだっていうのはものすごいやるんだけども、じゃあ日本っていうなると、日本民族とかね、日本人となるとダメ。そうですね、こういうことです、はい、先ほど社長が言われた地球上の本物の多様性を潰すために、そういうことなんです、格好好きの多様性を使ってる、利用してるということですね。はい、ということなんですが、このソフトな全体主義ですね、ちょっとまだまだ深くて、そして、今現在の問題にいろいろつながってる根本的な話があるので、今日ちょっとかなり時間がまた経過したので、次回お話ししたいと思います。大変今日もね、前半のね、まあ、そういうお話と今こういう今の現在のね、状態の、これ2つ皆さん、お分かりいただいたと思います。林さんはね、穏やかに非常に言ってますけど、これは相当な風圧やね、生実家の、知識人やそういうものではできない仕事を、あるいはできない姿勢で、本当のことを国民に伝えたいという形で、まあ、頑張ってくれてます。まあ、いろんな応援の仕方あると思いますけど、まあ、一番手っ取り早いのは本を買ってもらってあるいは人に勧めてもらうとか、こういうことが一つの大きな国民運動でもなります。これ、まあ、そういう意味ではちょっと新しい新刊も、これ今の現在出てるのも含めて新刊もまた、ちょっとありましたから、これですね、はい、最初にお見せしたやつですね、はい、はい、これはだから皆さんでですね、ミリオンセラー運動という形でね、これも国民運動ですよ。本当のことを知らしめる、そして自分たちの中でメディアは牛耳れないけども、自分たちの中でインターネット上を通じてですね、こういう本が100万部200万部いったっていうことになると、これやっぱり日本変わってきます。これも私は、まあ、政治運動とは言わないけどもね、文化運動、総合復帰の草の根の運動になると思います。だから一人10、まあ、一票とか言い方あるけど、一人10冊みんなに買ってもらうとね、なると思います。これ林さんにももちろん印税も入るだろうけども、そんな問題じゃなくて、この本当の世界の本質を知ってもらう、このことが本当に国民の日本を良くするために、日本を守るためにも私は必要だと思いますので、ぜひ新刊もうじき出るんですね、これ今予約中です。予約中ですね。もしあれだったら、アマゾンとかそういうところで予約をしてもらう、はい、で出ましたらそういう形でみんなに進めてもらう、
こういう一つの運動としてもね、私たちはやっていきたいと思います。ということで、林千勝さんに今日は今世界はどうなってるお話を伺いました。ありがとうございました。